点火をいたしますので、お手元のろうそくをご用意ください。椅子の端っこの方に点火をいたしますので、隣の方に火を回してあげてください。では、点火をいたします。それではお座りになったままで賛美歌103番「まきびと羊」を歌いましょう。お手元のプログラムを